喧嘩空手と呼ばれながらも圧倒的な空手の実力で沖縄から本土へと名を広めた本部長喜。その生涯は空手の原点を映し出す物語でもありました。今回は本部長喜の人生をたどりながら彼が空手界に残した功績を見ていきます。1870年、本部長喜は本部右屯の当主本部味長信の三男として首里赤平村にあった右屯と呼ばれる王族の邸宅に生まれます。右屯とは王族の住まいであり、また王族の尊称でもあります。本部右屯は正室王の六男の末裔にあたる家系で、王族の血を引く中でも格式の高い大名家として現在の沖縄の北部にあたる地域を領していました。そのような名家であったこともあり、首里邸の大家である糸須安公は本部家を訪れては長男の本部長友に首里邸を指導していました。その流れで長喜も12歳の頃より糸須から首里邸を学ぶようになったといいます。こうして空手の基礎を身につけていった長喜でしたが、5歳年上の兄長友にはなかなか組手で勝てず、負けず嫌いの長喜は兄に勝つために自己流の鍛錬を試みるようになります。しかし自己流の鍛錬に限界を感じると、密かに首里邸の大家である松村宗根や佐久間のもとに通い、空手の技や組手の実力を身につけていきます。長喜は後年松村宗根について、近世の空手の達人たちの中でも松村先生ほど声名を極めて強かった者はいなかったと語り、松村からは空手の型の力の入れ方や運用法、そして組手や実践では型にとらわれず臨機応変に対応することの大切さを学んだといいます。佐久間については、佐久間先生の教えは厳しいものであったが、先生との組手の練習により確かに空手の実力がついていったと語っている。長喜は空手研究のためとあれば名のあるものを次々に訪ね教えを受けることで自身の空手を磨き上げていきます。長喜が18歳の頃には空手研究の一環として当時沖縄相撲の名人であった米須マギーを訪ね、半ば強引に相撲の立ち合いを求めます。本部右屯の三男である長喜の頼みを断れなかったマギーはしぶしぶこれに応じるが、圧倒的な体格差のマギーに長喜は何もできず軽くあしらわれてしまいます。これにより新たな学びを得た長喜は体格差を埋めるための技の工夫をしていきます。その後長喜は泊出の大家であり、当時からその実力を高く評価されていた松村耕作にも師事し、その教えを受けます。ある日松村との組手稽古の最中に長喜の手が松村の顔に入ったことがあったという。驚いた長喜は一歩下がって謝りますが、松村はそのままで構わぬ、遠慮なく打ち込んできなさいと答えます。この言葉に感激した長喜は一層奮起して修練に励むようになったといいます。このように日々鍛錬と研究を重ねた長喜であったが、亀谷という空手家との組手では軽くいなされるほど全く歯が立たなかったといいます。しかし熱心な研究と鍛錬を重ねた結果、23歳になる頃には逆に亀谷を圧倒するほどの実力を身につけたといいます。この頃にはすでに長喜の武名は沖縄の空手家たちの間でも広く知れ渡っていましたが、それでも長喜は名声におごることなく一層研究心を燃やし、実践の場で空手を試みるようになります。当時の遊郭である辻町に出かけ、武道の心得がありそうなものを見つけるとわざと喧嘩を仕掛けて実力を試し、その経験を自身の空手に取り入れていました。こうした実践での経験をもとに技を磨くとともに、長喜は共通の師を持つ藪剣通とも組手の研究を重ねます。藪と長喜は親友であり、よく一緒に辻町へ繰り出していたといいます。その実践談の一つとしてこのような出来事があったといいます。ある時2人で辻の遊郭から帰る途中、那覇の空手家たちに取り囲まれました。相手の1人が長喜に飛び込んできた瞬間、
長期は後ろへ退きざまに素早く剣を打ち込み、一撃のもとに倒してしまいます。その光景を目にした那覇の空手家たちは長期を恐れたのか皆逃げ去ったといいます。長期の実戦経験はかなりの数に上ると言われ、そのいずれにも勝利してきた長期だったが、42歳の時5歳ほど年上の板良式長育に挑戦するが負けてしまいます。板良式長育とは当時の沖縄空手界でも隠れた実力者として知られていた人物です。この初の敗北に長期は夜通し寝ずに相手の技のかけ具合を思い出しながら稽古に没頭したといいます。実戦で鍛え上げた長期の空手は一部の空手家に喧嘩空手と呼ばれ疎まれることもあったが、長期は圧倒的な空手の実力でその評価をねじ伏せていきます。その後長期は馬車引きなどの事業を手掛けるが、これに失敗したことで1921年に出稼ぎのため大阪へと移ります。大阪へ移ると紡績工場の守衛として職を得、その際に知り合った沖縄の女性と結婚します。1922年長期が52歳の頃、たまたま遊びに出かけていた京都でボクシング対柔道の興行試合を目にした長期は試合に飛び入り参加ができると知るとこれに参戦します。試合は始まり、1ラウンド目は様子をうかがう長期でしたが、2ラウンド目になると空手の技で相手の外国人ボクサーを一撃のもとに倒します。この試合の模様が当時国民的雑誌であったキングに大々的に掲載されると、長期の名と沖縄の武術である空手の存在が一躍全国に知られることになります。試合後は空手の指導を請う多くの者が長期の下宿先を訪れるようになり、長期はこれを機に大阪に空手術普及会を組織します。1926年には空手史上初となる組手に関する著書「沖縄拳法空手術組手編」を出版します。この書で発表された長期12本組手は現存する最古の約束組手であり、空手の組手は文献上これ以上遡ることはできない貴重なものとなっています。翌年長期は上京し空手の指導に当たるようになります。東京では船越義珍の門弟であった小西康弘が中心となって本部長期講演会が結成され、長期は東洋大学空手部の初代師範や鉄道省の空手師範を務めました。この頃に長期は東京小石川原町に空手道場大道館を設立し、1929年には同じく船越門下の大塚弘則が長期のもとを訪れ支持しています。1932年長期は2冊目の著書「私の空手術」を出版します。この本には長期が得意とした内範地の方の全挙動写真とその分解が掲載されている貴重なものです。長期は空手の方の中でも特に内範地を重視していたため、他の空手家から長期は内範地しか知らないと揶揄されるほどであったが、実際には一通りの方には精通していたものと思われ、弟子の大塚によれば長期は内範地以外の方の用法や分解を質問しても即座に答えることができたといいます。元来琉球の空手家たちは型を多く学ぶのは無駄だと考えており、多くても5、6種類を知っていれば十分だという風潮があったといいます。長期もその考えに漏れず、多数の型を教えることを好まず、求められた時に時折パッサイや生産を伝える程度だったといいます。しかし長期は型は内範地一本で十分との考えから、弟子には主に内範地のみを指導していたといいます。長期から内範地の奥深さを教わった大塚弘則は、古来から内範地は一通り操作ができるようになるまでに3年を要し、一生かかっても完全にできないと言われるほど難易度の高い型であると語っています。長期の立ち方は型の時も組手の時も内範地の立ち方だけであり、攻防に際しては腰を落とし、体重はいつでも均等に両足にかけるように取るという、このような武術観から長期は猫足立ちや前屈、後屈立ちを嫌っており、自身の教える空手ではたとえ型であったとしても弟子にそのような立ち方は一切させなかったといいます。
長期の道場には東洋フェザー級チャンピオンだったボクサーのピストン堀口も訪れ、長期の指導を受けたといいます。長期にいろいろと空手について質問していた堀口であったが、長期は本当のことはやってみなければわからないと言うと、実際に自分に対して打ち込みをさせたといいます。堀口がジャブやストレート、フックを放つが、長期がそれを受けたと同時にカウンター気味の一撃が寸止めで何度も堀口の眉間に放たれるので、堀口はついには降参し、礼を述べ道場を後にしたといいます。その後、時代は戦争へと傾いていきます。1941年、次第に戦火が激しくなってくると、長期は道場を閉鎖し、大阪の自宅へと一旦戻ります。自宅に数ヶ月滞在した後、沖縄へ帰郷しますが、戦況が悪化し、大阪へ戻ることが難しくなると、故郷の沖縄で最後を迎える覚悟を固めます。そして1944年、長期は75歳でその生涯を閉じます。喧嘩空手と呼ばれ、暴力的なイメージのあった長期でしたが、実際には温厚な人柄で礼節に厳しい人物だったといいます。また金銭には全く執着せず、道場経営のために多くの弟子を取るようなこともなかったといいます。長期は生涯を通して空手の研究に人生を捧げ、真の空手とは何かを体現し、その姿をもって後世に空手の在り方を示しました。その歩みは今も私たちに空手の原点を問いかけています。